こんにちは。今回はこちら 3D フラワーのボトルホルダーを編んでいきます。今回は今までより少し太い糸で編んでいきます。よかったら編んでみてください。では今回はこちらセリアさんの糸で編んでいきます。花びらのところはこちらを2本取り、花びら以外はこちらを引き揃えて編んでいきます。ソロフィムはアクリル 100%、 かぎ針は4号から5号で、リンジーはカラーナンバーは8番、綿とポリエステルで、かぎ針は4号から6号になっています。今回は7号で編んでいきます。まず中心の円を細編みで1、2と2段編んでいきます。ではこちらを引き揃えて2本取りで編んでいきます。輪の作り目を作っていきます。人差し指に糸を軽く2回巻きつけます。3本のところをつまんで持ち替えます。輪の中に針を入れて糸を持ってきて引き抜いて軽く引き締めます。次の1段目はこの輪の中に細編みを8目編んでいきます。鎖1つで立ち上がります。輪の中に針を入れて糸を持ってきて細編み、ここは最初の細編みなので頭にマーカーをつけておきます。また糸を持ってきて2つ目、3、4、5、6、7、8、8目編めたら糸がほどけないように少し伸ばして中心の輪を絞っていきます。糸端と同じところから出ているこちらの内側の糸を右方向に引っ張っていきます。ここの根元の方から右の方に引っ張っていきます。そして今度は糸端を持ってぎゅっと引っ張ります。そしたら針を戻してこのマーカーのついている最初の細編みの頭に針を入れて引き抜いて引き締めます。では2段目ですね。この段は1つの目にそれぞれ細編みを2目ずつ編んで増し目をして1周を8目から16目にしていきます。まず鎖1つで立ち上がったら最後に引き抜いたここの最初の細編みの頭に針を入れて細編みを2つ編んでいきます。1つ目、同じところに針を入れて2つ目、
そしたらこちらの1つ目の頭にマーカーをつけて、1周編んだらここに引き抜きます。2つ編んだら次の細編みの頭に針を入れて、ここも2つ編んでいきます。1、2、また次ですね。3つ目の細編みに針を入れて、1、2、こんな感じで1周編んでいきます。では1周編んできました。そしたらさっきと同じように、最初の細編みの頭に針を入れて、引き抜いて引き締めます。そしたら後で続いて編んでいきますので、ここのループにほどけないようにマーカーを入れて休ませておきます。では次の3段目で花びらを8枚編んでいきます。では次の花びらはこちらの糸をこんな感じで内側と外側からそれぞれ糸を取って2本取りで編んでいきます。では最初の細編みの頭、さっき最後に引き抜いたところですね。ここに針を入れて、次のお花の糸をこちらに持ってきます。ここで一度結んでおきます。同じところに針を入れて、糸を持ってきて、ここから編んでいきます。まず鎖を3目編んでいきます。1、2、3。3つ編んだら足元の同じところ、最初の細編みの頭ですね。ここに針を入れて長々編みを1つ編んでいきます。長々編みは針にまず2回糸を巻きつけます。1回、2回、2回巻きつけたら足元の同じところに針を入れて糸を持ってきます。そして2本ずつ引き抜いていきます。かけて2本、かけて2本、かけて2本、長々編みですね。そしたら次の細編み、2つ目の細編みですね。ここの頭を拾って、今度は長々編みを2つ編んでいきます。針に2回糸を巻きつけます。次の細編みの頭に針を入れて、糸を持ってきます。そして2本ずつ引き抜いて、1つ目の長々編み、また2回巻きつけて、同じところに針を入れて、また2本ずつ引き抜いていきます。2つ目。そしたら最初の長々編みと合わせて全部で1、2、3、3目ですね。3目編めたら、こちらの最後も最初と同じように鎖を3目編んでいきます。1、2、3。3つ編んだら足元の同じところ、2つ目の細編みですね。1、2。足元の細編みの頭に針を入れて、引き抜き編みで留めておきます。こんな感じの花びらですね。1枚編めたら、次の細編みの頭に針を入れて、移動して、ここからまた同じように編んでいきます。まず鎖を3目編んでいきます。1、2、3。2回巻きつけて、同じところ、3つ目の細編みですね。ここの頭に針を入れて、糸を持ってきて、長々編みを1つ編みます。また2回巻きつけて、今度は次のところ、4つ目の細編みの頭を拾って、ここに長々編みを2つ編んでいきます。糸を持ってきて、2本ずつ引き抜いて、1つ目、
2回巻きつけて、同じところに針を入れて、糸を持ってきて、2つ目。全部で1、2、3と3目編めたら、鎖を3目編んでいきます。1、2、3。そして足元の同じところに針を入れて、引き抜いて留めておきます。2枚目の花びらですね。そしたらまた次の細編みの頭に針を入れて、引き抜き編みで移動して、また鎖3目から同じように編んでいきます。こんな感じでぐるっと1周編んでいきます。ではぐるっと編んできました。8枚目の花びらまで編んでいます。そしたら最初の花びらの足元、ここに針を入れて、このマーカーのついた最初の糸は向こうに持っていって、そして引き抜きます。ここで糸をカットして引き抜きます。では4段目はこんな感じで、次の段で長編みを編み入れる土台を細編みと鎖3目で編んでいきます。で、細編みを編み入れるところは、花びらと花びらの間のここの引き抜き編みでできた鎖目、この鎖目の2本の糸の向こうの1本を拾って編んでいきます。次のところは花びらと花びらの間のここの鎖目ですね。この鎖目の向こうの1本、ここを拾って編んでいきます。ではここのマーカーを外して針を入れて、ここから編んでいきます。まず鎖1つで立ち上がります。そしたらこのカットした糸を引っ張ると、ここの鎖目が出てきますね。この2本の向こうの1本に針を入れて、糸を持ってきて細編み、そして鎖を3目編んでいきます。1、2、3。3つ編んだら、次の花びらと花びらの間のここの鎖目ですね。この向こうの1本に針を入れて、花びらの向こうで細編み、そしてまた鎖を3目編んでいきます。1、2、3。3つ編んだら、次の花びらと花びらの間のここの鎖目ですね。ここですね。ここの向こうの1本に、難しい時はこのかぎ針の鍵を鎖目の間に入れて、よいしょ、こんな感じで糸を拾います。そして細編み、そして1、2、3。そしてまた次ですね。こんな感じでぐるっと編んでいきます。裏はこんな感じです。ではここからぐるっとここまで編んできました。最後ここをつないでいきます。ここの細編みまで編んだら、最後は鎖と中長編みでつないでいきます。鎖を1つ編んだら、針に糸をかけて、最初の細編みの頭に針を入れて、糸を持ってきて、全部引き抜いて中長編みですね。これでつながりました。では5段目ですね。この段はそれぞれのスペースに長編み2目、鎖、長編み2目を編んでいきます。で、ここが最初のスペースでぐるっと1周編んだら、
隣の最後のスペースのところで短い方のループを編んでいきます。この最初のスペースは長編み2目だけ編んで、ぐるっと一周編んだら最後に残りを編んで、そしてつないでいきます。では編んでいきます。少し高いところからのスタートになりますので、最初は鎖2目で立ち上がります。鎖を1、2、これは長編み1つ分にカウントしますので、2つ目の鎖のところにマーカーをつけておきます。そしたら針に糸をかけて、足元のスペースに針を入れて、長編み。これで長編みが1、2と2目ですね。最初は2目編んだら次のところに移動します。針に糸をかけて、次のスペースにまず長編みを2つ編んでいきます。1、2、2つ編んだら鎖を1つ編んで、また同じスペースに長編みを2目編んでいきます。1、2、この模様をそれぞれのスペースに編んでいきます。編んだらまた次のスペースに同じ模様を編んでいきます。かけて次のスペースに長編みを1、2、鎖、同じスペースに1、2、この模様ですね。そしたら続いて次のスペースに同じように編んでいきます。こんな感じでぐるっと編んでいきます。ではここの長編み2目からスタートしてぐるっとここまで編んできました。次はここのスペースに途中で短い方のループを編みながら編んでいきます。まず長編みを2つ編んでいきます。1、2、2つ編んだらまず短い方のループですね。今回も鎖を8目で編んでいこうと思います。1、2、3、4、5、6、7、8。8目編んだら足元のこの長編みの頭の手前の1本とその下のここの斜めの1本、ここに針を入れて引き抜きます。糸を持ってきて引き抜きます。こんな感じのループですね。そしたらここは鎖はなしでまた長編みを2つ編んでいきます。1、2、こんな感じですね。そしたら最初のスペースに戻ってくるので、残りを編んでここにつないでいきます。かけて、まず最初のスペースに長編みを2目編んでいきます。1、2、2つ編んだら、ここのマーカーのところですね。鎖の2つ目のところ、ここに針を入れて、細編みでつないでいきます。針を入れて、糸を持ってきて、細編み。こんな感じですね。ではこちらの短いループの方は、ここで糸をカットして引き抜きます。ではこのループに通す長いループでもう1枚同じものを編んできました。こちらは鎖編みを50目で約28センチに編んでループにしています。で、ループを編んだ後は同じように編んで、そして最後は細編みで同じようにつないでいます。で、こちらは糸をカットせずにそのまま使っていきますので、このままにしておいてください。
こんな感じでもう1枚編んできてください。では2枚とも糸始末をしてきました。そしたら次は2枚を合わせて周りを閉じていきます。では左手に長いループの方を持って2枚をループが同じ位置のところに来るように合わせます。内側が表で外側が裏になってますね。こんな感じで合わせたら閉じていきます。向こうはここのスペースのところで終わってるので、こちらも同じ位置のここのスペース、ここに針を入れて、このループをこちらに持ってきます。ここから閉じていきます。ではここからぐるっと反対側のここのスペースまで閉じていきます。このスペースにマーカーをつけておきます。ではこちらと向こうの長編みの頭を拾って閉じていくんですけども、拾うところは同じ位置のここが同じ位置だとすると、この長編みの頭のこちらは手前の1本、向こうはこの頭の2本の向こうの1本、こことここですね。次はこことここという感じで拾ってつないでいきます。では閉じていきます。まずここの長編みですね。最初の長編みの頭の手前の1本、向こうは立ち上がりの鎖の2つ目ですね。鎖1、2の2つ目。ここに針を入れて、糸を持ってきて引き抜きます。そしたら次の長編みの頭の手前の1本。向こうは次の長編みの頭の向こうの1本ですね。同じ位置のところで頭を拾って引き抜きます。あと1、2と残ってますね。次の長編みの頭の手前の1本。向こうは向こうの1本。そして引き抜きます。また次の頭の手前の1本と向こうの1本。そして引き抜きます。長編み4目なので4回ですね。そしたら次は鎖のスペースのところですね。ここは同じように鎖を1つ編みます。そしてまた長編みが1、2、3、4ですね。そして鎖。同じように引き抜いていきます。ここの長編みの頭のこちらの手前の1本。向こうはここですね。ここから1、2、3、4、4目ですね。頭の向こうの1本。ここを拾って引き抜き編み。また次ですね。2、3、4、4回引き抜いたら、次は鎖なので、ここも鎖を1つ編みます。そしてまた長編み1、2、3、4、そして鎖ですね。こんな感じでぐるっとここのマーカーの手前のところまでつないでください。裏にするとこんな感じです。ではここからぐるっとここまでマーカーの手前のところまで閉じてきました。では次はここのスペースのところですね。
この次のスペースのところ、向こうも同じところですね。向こうのスペースに針を入れて、ここで引き抜きます。ではここからネット編みを編んでいきます。ネット編みは細編みと鎖8目で編んでいきます。で、この鎖編みのところに細編みを編んでいくんですけども、ちょっと目が小さくて分かりにくいので、先にマーカーをつけておくと分かりやすいと思います。ここの長編みの束の間の鎖のところですね。この上の、ここが鎖のスペースですね。こんな感じですね。ここが鎖のスペースで、次は引き抜き編みが1、2、3、4、そして鎖のスペース、そして引き抜き編みが1、2、3、4、そして鎖ですね。こんな感じで。こんな感じで、1、2、3、4、5と5箇所にマーカーをつけておいてください。では編んでいきます。まず細編みからなので、鎖1つで立ち上がります。足元のスペースに針を入れて、糸を持ってきて細編み。そしたら鎖を8目編んでいきます。1、2、3、4、5、6、7、8。8目編んだら、このお花の袋をくるっと裏にして、次の鎖のところに細編みを編んでいきます。次の鎖のところに針を入れて、細編み。こんな感じですね。細編みを編んだら、また鎖を8目編んでいきます。1、2、3、4、5、6、7、8。そしたら次のマーカーのところですね。鎖のところに針を入れて、細編み。そしてまた8目編んだら、次のマーカーのところですね。こんな感じでぐるっと編んでいきます。ではここから1、2、3、4、5、6と6回編んできました。6回編んだら、次はここのつなぎ目のところですね。ここの鎖のスペース、こちらと向こうのスペースに針を入れて、ここで細編みを編んでおきます。そしてまた鎖を1、2、3、4、5、6、7、8。8目編んだら、今度は向こうの小さい方のループですね。この間に細編みを編んでいきます。向こうから針を入れて、足元ですね。ここに針を入れて、細編み。そしたらここが最後ですね。最後をつないでいきます。最後はまず鎖を4目編んでいきます。1、2、3、4。4目編んだら、最初の鎖8目のところを持って、針に2回糸を巻きつけます。1、2。長々編みを編んでいきます。最初の細編みの頭に針を入れて、糸を持ってきて2本ずつ引き抜いていきます。2本、2本、2本。こんな感じですね。ではここから編み始めて、1、2、3、4、5、6、7、8と8個できました。では2段目ですね。2段目以降は同じ編み方になります。まず鎖1つで立ち上がったら、足元のスペースに針を入れて、そして細編み。そしてまた鎖を8目編んでいきます。1、2、3、4、5、6、7、8。8目編んだら次のスペースに針を入れて、糸を持ってきて
細編み。こんな感じですね。そしたらまた8目編んでいきます。1、2、3、4、5、6、7、8。8目編んだらまた次のスペースに細編み。そしてまた8目編んで次のスペースに細編みですね。こんな感じでまたぐるっと編んでいきます。では2段目はここから1、2、3、4、5、6、7と7回編んできました。次が最後の8回目ですね。またここをつないでいきます。毎回同じようにつないでいきます。まず鎖を4目編んでいきます。1、2、3、4。4つ編んだら、初めの鎖8目のところを持って2回糸を巻きつけます。そして最初の細編みの頭に針を入れて、糸を持ってきて、2本ずつ引き抜いて、長々編みですね。こんな感じですね。そしたらまた次は3段目ですね。同じように鎖1つで立ち上がったら、糸を持ってきて、細編み。そしてまた鎖8目を同じように編んで、最後も同じようにつないでいきます。こんな感じでお好きな高さまで編んでいってください。では、1、2、3、4、5、6、7と7段編んできました。ではここから持ち手と縁を編んでいきます。まず鎖1つで立ち上がります。同じように糸を持ってきて細編み。そしたら持ち手を鎖編みで編んでいきます。1、2、3、4、5。ではここから鎖編みを50目で約28センチ編んできました。ではねじれてないことを確認したら、次のスペースに針を入れて、そして細編み。こんな感じですね。そしたら今度は縁を編んでいきます。鎖を4目で編んでいきます。1、2、3、4。4つ編んだら次のスペースに針を入れて細編み。また鎖を4目編んでいきます。1、2、3、4。4つ編んだら次のスペースに細編み。もう1回編んでいきます。1、2、3、4。そして次のスペースに細編み。こんな感じですね。そしたらもう一つの持ち手も編んでいきます。さっきと同じ目数の鎖編みを編んでいきます。1、2、3、4、5。ではこちらも鎖編みを50目編んできました。ねじれがないことを確認したら、次のスペースに針を入れて細編み。こんな感じですね。そしたら縁を鎖編み4目で編んでいきます。1、2、3、4。次のスペースに細編み。1、2、3、4。次のスペースに細編み。1、2、3、4。4つ編んだら1周ですね。最初の細編みのところに帰ってくるので、ここの細編みの頭に針を入れて引き抜きます。そしてここで糸をカットして引き抜きます。
では完成です。よかったら編んでみてください。今回もご覧いただきましてありがとうございました。